はい、網からドライヤーで乾燥が終わりましたので、今から仕上げの準備をします。あのね、アースカフェさん行ったり空いてないんですよ。どこ？アースカフェ。まだ無理だよ。3時からやるんじゃない？いろいろだから。それでね、はい、明後日の会議にね、聞いてくれって言われたんだけど、はい、あの、アースカフェさんの、はい、屋台村の時ね、なんか飛鳥さん知ってる人で山んちゅっていう人が出てくれるんですよ。ああ、山んちゅ。